実際昼は死んでもよくて、周りが死んだら悲しくて、それが嫌だからっていうエゴなんです。何が生きてもどうでもよくて、誰かを嫌うこともファッションで、それでも敬意が生きようなんて素敵な、そうでしょ。画面の先では誰かが死んで、それを嘆いて誰かが歌って、それに感化された少年がナイフを持って走った。ガスが燃え込む押し付けて、いつも誰かを殺したい歌を完全に連鎖で流した。僕ら命に嫌われている、軽々しく死にたいだとか、軽々しく命を見てる、僕ら命に嫌われている。お金がないので今日も一日中仮眠を犯す、生きる意味なんて見なせず、無駄を自覚して息をする、寂しいなんて言葉でこの傷が表せていいものか、そんな意地ばかり抱え、今日も一人ベッドに眠る、少年だった僕たちはいつか青年に変わっていく、年老いていつか枯れたのように、誰にも知られず朽ちていく、不死身の体を手に入れて、一生死なずに生きていく、そんな熱々を妄想してる。自分が死んでもどうでもよくて、それでも周りに生きてほしくて、矛盾を抱えて生きてくなんて怒られてしまう。悲しいものは正しく言いなさい、死にたくないなら生きていなさい、悲しくなるならそれでもいいなら、ずっと一人で笑えよ。僕ら命に嫌われている、恐怖の秘密がわからず、生まれた感情ばかりに積んで、簡単に過去ばかり呪う、僕らは命に嫌われている、さよならばかりが過ぎ過ぎて、本当の別れなど知らない、僕らは命に嫌われている。夢の戯れて、全部金で買える品物を、明日死んでしまうかもしれない、全て無駄になるかもしれない、朝も夜も春も秋も変わらず、誰かがどこかで死ぬ、夢も明日も何もいらない、君が生きていたならそれでいいそうだ、本当はそういうことが歌いたい、命に嫌われている、結局いつかは死んでいく、君だって僕だっていつか別れ屋のように朽ちてく、それでも僕らは必死に生きて、命を必死に抱えて生きて、殺してやかいて笑って抱えて生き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 よう。